続きまして、歌三線クラブゆいの音の皆さんによります歌と三線演奏でお楽しみください。私たちのサークル歌三線クラブゆいの音は、歌と三線が大好きな面々が集い、宮古島市中央公民館を拠点に和気あいあいと活動を続けているサークルです。与田城美和先生の本節ご丁寧なご指導のもと、発足5年目を迎えました。今回は宮古島を代表するイラブトーガニの曲に挑戦です。それではお楽しみください。